ウスポート湘南。時刻は1時14分を回ったところです。皆様お待たせいたしました。もうおなじみとなりましたママポートスタジオの時間です。このコーナーはハスポと湘南さんの提供でお届けしています。地域の子育て中のお母さんを支援してつなげていこうという思い、そして住みよく子育てに優しい町をお母さんの視点で探っていくというこのコーナーママポートスタジオ、今日もですねスタジオにゲストをお迎えしましてお届けしていきます。もう今直前までもう写真を撮ることもできるぐらいの余裕しゃくしゃくのお二人かなさあそれではねご紹介いたしますね。今日はご本名ではなくてこのお名前でっていうふうにね、言っていただきました。グローイング編集局ルーシーさんとアンナさんです。こんにちは。こんにちは、よろしくお願いします。はい、さあそれではですねお二人の話を伺っていくんですけれども、まずこのグローイング編集局、どういったこと、どのような活動をなさっていらっしゃるのですか。お願いいたします。私たちは子供役発明ワーカーから来ました。スイッチがごめんなさいね。はい、どうぞ。私たちは保土ヶ谷区初音ヶ丘から来たんですけれども、はい、地域密着型 のフリーペーパーを作っています。はい、グローイングというこのお名前の意味が何かあるそうですよね。はい、私たちのグローイングっていうマークへの思いというのは自分たちもそうですけれども関わったすべての人たちが共に成長していただきたいなと思ってつけました。はい、なるほど。そして間もなく創刊号がというふうにお聞きしましたけれども、アンナさん、はい、うん、ちょうど今ほぼ完成して、そうです、ね、ほぼ、はい、ほぼ完成して明日もう最終的に全部チェックして注文、印刷に出す。そうすると、はい、届けていただきたいなとあゆらやゆも思ってるんですが、確かに、はい、いつ私は見れますか、楽しみですが。そうですね、来週もう頭にはすり上がるのでお持ちします。どのぐらいすられて、そしてどのように配布していくのかということもお話しください。はい、全部で2000部する予定になってます。はい、で半分は、うん、私たちが2人でポスティングをして、2人で、はい、炎天下の中頑張って歩きます2000部、はい、そうですか。あと半分の1000部は、うん、応援してくださってるお店がいくつかあるので、はい、そこに置いてもらうことになってます。まあ、なるほど、はい、そうですか。さあ、グローイング編集局をお二人、ルーシーさん、アンナさんで立ち上げたということですが、はい、お二人はじゃあそもそもどういう出会いがあったのでしょうかね。やっぱり子どもの小さい時のつながりなんですけど、はい、最初は子ども会の役員をやったっていうところから、うん、初音ヶ丘の、はい、そうですね、保土ヶ谷区初音ヶ丘、皆さんご存知でしょうかね、はい、私は初音ヶ丘地区センターがあったり初音ヶ丘幼稚園があったり、うん、ということで、うん、東戸塚からもこう裏を歩いていくと近いし、はい、よく散歩でも広陵高校の横あたりから行くんですよ。あの辺ですよね。そうです、物価あ、なんだったか、宝泉とかという町内会のそばですか、ね、隣ですね、はい、皆さんもね、きっとあの辺りかなって、保土ヶ谷公園ですね、有名なのがね。そうですね、はい、あの辺りです。そうですか、はい、そのお子さんのつながりでの出会いがあり、そうですね、はい、そこから、まあ、いろいろ友達関係はずっと続いてまして、はい、でも、まあ、お互い2人ともちょっと似たようなちょっと面白いもの好きで、うん、食べ物食べることにも、ルーシーとアンナさんは、はい、うん、食べることにもちょっとこだわって、はい、美味しいもの食べたいねとか、うんうん、でどこいろんなところあそこ行きたいねここ行きたいねっていうことで、まあ、だんだんその思いが似てるっていうこともあり、はい、で、まあ、いろいろ子育てもちょっと落ち着いて、うん、じゃあなんかちょっとやりたいねって楽しいことやりたいねっていうことで、うん、趣味も一つあり、あと地域この場で何かいろいろ皆さん一人でなんか頑張ってらっしゃる方とか、
始めた方っていうのもちょこっと私たちがお手伝いしながら一緒に、はい、広がっていけたらいいねっていうこともありで、うん、2部編成でフリーペーパーを作っています、はい、なるほど、はい、そうなんですね、うん、まあご趣味でやっているところから一歩その階段をね登るというところの難しさもあると、まあそれはこのママポートスタジオにねご参加いただいたお母さんたちがまあもう一歩今登りたいって方もいらっしゃったり、今日同窓会が実はありましてね、はい、たくさんのママポートスタジオにご出演の皆様がマスポート湘南さん5階にもうたくさん集まっていらっしゃったんですが、どうでしたか？そうですね、皆さんすごいスペシャリストだなと思ってただただお話を聞いて、うん、もう感心するばかりでした、はい、取材したいと思ったわけですね。そうですね、皆さんすごくキラキラ輝いてらして本当に興味深いお話をたくさん聞けてよかったです。何かグロイングの創刊号にもキラリストというコーナーが、まあ、これは毎回続けていくコーナーですか？そうですね、はい、どのようなコーナーですか？そうですね、やっぱり輝いて生きている私たちと同世代の30代から40代の女性をターゲットにしていろいろと取材させていただいて、うん、今こうやりたいこと何をこうなんていうのかなに力を入れてるかとかそういうことを私たちがこう記事にして、うん、こう同世代の女性たちに知ってもらえたらいいなと思って、キラリストっていうコーナーを作りました。なるほど、うん、はい、今手元にまだ印刷前の原稿段階のもの、はい、私見せていただいてるんですがね、第1号はママポートスタジオにご出演いただいた、はい、言ってよろしいですかね、はい、もうどうぞどうぞ、はいはい、コマチプラスの森さんがね、そうなんです、森さんはもうアンナの強い要望で、もうぜひぜひにということで無理を言って出ていただきました。そうですか、はい、本当に小さいお子さんいらっしゃって、うん、バイタリティでいろんなことをやりたいことをどんどん夢を叶えていらっしゃるっていう方がこんな身近にいらっしゃったっていうのを知って、うん、もうぜひお会いしたいっていうところから。なるほど、ね、はい、そうだったんです、はい、お二人はもうお子さんはもう、うちは上の子が中3、下の子が中1です。なるほど、中学に行くと、はい、ね、そうですね、まあ、小学校高学年ぐらいになるとちょっとって感じですか、はい、やっと、うん、もうそれぞれの生活になってきまして、うん、もういよいよ私好きなことやるわよみたいな感じですねそれは少し前から宣言してたんですか？うん、ああ、もうでもなんか子供たちもこういうお母さんだっていうのを多分見て分かっていると思いますので、お互いにだと思います。そうですよね、はい、そうですか、そうですね、やっぱり、うん、同世代の女性ってもう子育ても一段落して何か始めたいなって思ってらっしゃる方が結構いるんだっていうのを実感してたんですね、うん、やっぱそういう方たちにちょっと面白い情報が届けられたらいいなっていうのもあって、うん、フリーペーパーを作りたいっていうそこが原点にもなってるんです。なるほど、はい、今お話しくださったのがルーシーさん。はい、私はルーシーですね、そして、先ほど中学生お子さん2人ってお話しくださったのがアンナさん、はい、そうです、そしてこのグローイング通編集局のこの新聞はいつもルーシーさんとアンナさんのマスコットキャラクターを連れていくんだよね、はい、そうなんですね、必ずそれが写真で一緒に写っているんですよね、うん、はいはいはい、私のこのスタジオにもね打ち合わせに来てくださって、うん、はい、メールありがとうございますと書きました。私もそのルーシーとアンナちゃんのね、はい、ルーシーちゃんアンナちゃんのマスコットキャラクターをね、うん、ユッキーと共に持った写真を、ね、送ってくださいましたが、はい、面白いですね。そうですね、いろんな工夫をしてらっしゃる、皆さんに身近に感じてもらいたいなっていうのがありまして、うん、それでまず一番最初に考えたのがキャラクターを作ろうっていうことで、うん、これは私とアンナが手作りで作りましたチクチクと夜鍋してね、チクチクとね、はい、10時間ぐらいかけて魂が入ってますから今ね、ハスポート湘南の佐藤社長も同窓会から駆けつけてきてくださったんですけども、はい、一応この実物はまだ佐藤社長は見ていない。まだ見てない。あ、そうですか、はい、じゃあ後でお見せします。今日持ってらっしゃいますか、はいはい、これでね、一緒にまた写真を佐藤社長も写してもらったらいいかもしれません、はい、じゃあこの2人が分身となっていろんなとこ行くっていうことですか？そうですね、いろんなところを取材して歩きます、うん、なるほど、はい、主に、まあ地元、応援フリーペーパーということで、うん、歩道街や初音が丘あたり、はい、うん、そうですね、この東戸塚あたりはどうですか？あ、もちろん入ってますよやっぱり私たちバス一本でここまで来れるっていう便利さもありますし、うん、やっぱここのオーロラあたりはかなり利用者が多いと思うので、うん、はい、ますね、
そうですね、はい、だからあれですよね、主婦ってっていうか、まあ、人間って、うん、その距離ではないんだよね、うん、あの、まあ、交通の便での行きやすさってことは距離とまた違うところで大切だし、うん、でも思いがあればね、うん、あの行けるっていうこと感じません、うん、はい、感じます本当にね、うん、はい、さあその他にグローイングのこの通信、ポイント、うん、いかがですか。あとそうですね、やっぱりあの同世代の女性たちに輝いてもらいたいっていうことがやっぱり一番にあるので、はい、やっぱりあの自宅でいろいろこうお料理教室をされてたり、あとお子さんに英語を教えてらっしゃったりとか、ネイルアートをされてる方とか、そういう方いらっしゃるんですけど、なかなかあの同じ世代のお母さん友達にはお金のことが関わるので、なかなか自分の口からは勧められないっていうのを話をよく聞くんですね。だから私たちが代わりにこのグローイングを使って皆様に広めたいなって、だからこれをどんどん使ってくださいって思うんですね。なるほど、東戸塚にいる私たち、まあ、この FM 戸塚聞いている戸塚の私たちはどうしたら手に入りますかねグローイングは。そうですね、今ちょっと東戸塚にも置いてもらうお店が着々と増えてきているので、今ですねスタジオで立候補がありがとうございます。ありがとうございます。よろしくお願いします。社長一言お願いいたします。すいません、マイクの前でよろしくお願いします、はい、このコーナーをやって私がすごく思ったのは、やっぱりお母さんたち、それから女性のパワーすごく素晴らしいなと思って、でそれは何も特別な人たちじゃないなって思うんですね。だからそういう人たちを応援するグローイングさんの活動っていうのは本当にすごい役立つと思いますし、はい、素晴らしいと思います。ぜひうちにお貸しください。ありがとうございます。ポートショーナーさんに行ってね見てください。さあそれではいつもの宿題です、うん、子育てにあったらいいものお願いします。そうですね、あったらいいものというよりも、なんだろう、やっぱり女性が輝いて、お母さんもそうなんですけど、一人の女性として輝ける場所があったらいいなと思います。はい、ありがとうございます。さあそしてアンナさんどうぞ。はい、私もやはりこの情報誌ということをこれからやって頑張っていくので、やっぱりその情報も大きな皆さんお母さんたちが輝ける一つのツールになっていってほしいなって思ってます。情報もね、はい、一つのツール、そこをちょっと私たちの色で、はい、出していきたいなと思います、うん、ありがとうございました、はい、今日はグローイング編集局のルーシーアンナ、お二人のね素敵なお二人に登場していただきました。どうもありがとうございます。そしてハブスポート湘南の佐藤社長ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。ハウスポート